はい、皆さんこんにちは。もうご存知の通り、アップルが5月7日にアップルイベントを行いました。今回はイギリスでやったというふうに聞いています。一応僕もたくさんのインフルエンサーの方とかがその発表というのを続々出していますので、10本ぐらいの動画を見せてもらって、アップルが iPad で本気を出してきた。それがひしひしと伝わってきました。M4 の CPU を積んで、Apple の他のデバイスより真っ先に M4 チップを載せてきました。僕の持っている iPad は、その前の世代の M2 の11インチの iPad です。新しい iPad が出ることはほぼほぼ聞いていたんですけれども、それを分かった上で購入しました。いろいろ試したいことがあったからです。そして今日の動画というのは内容的にはこれからやりますよというようなご案内です。僕はもうあと100人ほどでチャンネル登録者が1万人、これが達成できるようになっています。ここまで来る道はとっても長かったんですけれども、なんとか皆さんに応援してもらいながら、基本的には DTM、いろんなプラグインとかを解説してきました。かなりたくさんのユーザーのいるシンセサイダー V、そしてトゥーントラック社の EG シリーズ、これらを解説してきまして、おかげさまで多分解説の動画の数、そして動画の閲覧数は日本の中ではトップクラスの閲覧を皆さんから応援していただいています。途中 iPad の Cubasis とかいうようなアプリであったり、モバイルでの音楽というのも随分やってきたんですけれども、僕の iPad 自身が本最近までは古い iPad Pro ということになっていたので、なかなかアプリの対応とかが良くないということで、しばらくは Windows 中心に皆さんにお伝えしてきました。しかし Apple が本気になりました。音楽の仕事をやる前は IT 屋でした。ですから、まだ皆さんが Apple というパソコンに関心があまりない時から Apple のコンピューターを扱ってきて、Apple の正規認定店にもなりました。オーサライズドリセーラーという立場です。関西の方ではかなりたくさん売りました。それらの多くは DTP、いわゆるデザインの市場に Mac を販売したりしてきました。なぜそんな風になったかというと、フォントメーカーの有名な森沢という会社さんにイラストレーターのプラグインを OEM 販売していまして、森沢さんと一緒に東京ビッグサイトとかで展示会を開いたり、そんな形でずっとやってきたもんですから、僕は Apple 好きでした。個人的に、もしくは会社所有というので言えば、100台に近く Mac を購入して、いろんなバージョンの Mac を使ってやってきました。そしてこの数年は Windows にシフトしていたんですけれども、今回の Apple イベントで iPad が本気の市場を作ろうとしている意気込みがとってもわかったので、僕の方としましても iPad をもう一度見直してですね、そして、ロジックプロ2が発表になっています。今日は5月8日ですけれども、5月の13日から、ロジックプロ2という久しぶりのメジャーアップデートが行われて、AI の機能がついてくることが分かっています。ですから、ここらで iPad のいろんなアプリの使い方を総合的に皆さんにご紹介しようと思っています。僕の専門は音楽なんですけれども、あえて、プロクリエイトというお絵描きソフト、これ用の新しい左手デバイスも注文して明日届くようになっています。ですから、この1週間ぐらいいろいろテストしたり、僕自身も操作を研究したりして、これから皆さんに iPad のソフトウェア、これを中心に発信していきたい。そんな風に考えています。もちろん、Windows のソフトの方もやっていきますし、今僕の力を入れているのは、Snow AI や Udio AI のような生成 AI の作曲、そして GPTs というチャット GPT のカスタムチャットをもう50種類ぐらい開発しています。
皆さんの中にもスノー AI 用の歌詞ビルダーというのをたくさんの人が使ってくれて、それの方の利用者も1万人近くになっています。もちろん全く畑違いの漫画ビルダーとかそういうものも人気の GPTs もあるんですけれども、そこらでですね iPad Pro M2 ですけれどもゲットしたことによって、これから皆さんにモバイルでの本気の音楽やグラフィックス、ダヴィンチリゾルブなんかも研究しています。スピードエディターという便利なエディットツール、これらも iPad でうまく動くことも確認していますので、その辺のところなんかも iPad での利用方法をお伝えしていきたいな、そんな風に思っています。今日は皆さんにその辺のアナウンスという意味と、そしてチャンネル登録がもうすぐ1万人になりますので、ぜひ皆さんにもチャンネル登録をしていただいて、特に iPad 好きの皆さんに見ていただきたいな、そんな思いで今日は動画を撮りました。中身のない動画で申し訳ありませんでしたが、これから始まる iPad 解説、それらに関心を持っていただける方がありましたら、まずもってチャンネル登録などをしていただいて、活用していただけるよう、そして情報を一緒に共有していけるように、皆さんにお知らせしたい。それが今日の動画です。ご視聴ありがとうございました。またねー。